一口大に切ったじゃがいもに適量の水をふりかけます。ラップをふんわりとかけます。電子レンジで加熱しましょう。ラップを取り、粗熱を取りましょう。じゃがいもをすり鉢に移します。スプーンやすりこぎで粗く潰していきます。ポテトサラダくらいの粗さにしたら完成です。